アイテム番号 SCP-35JP オブジェクトクラスセーフ特別収容プロトコル現在 SCP-35JP はサイト683の提供異物品保管用ロッカーに保管されています。持ち出しの際は保管責任者の許可を得てください。SCP-35JP を用いた実験は標準的な隔離設備の整ったチャンバーで行われます。実験により発生したオブジェクトは生物非生物を問わず厳重に検査し、注目すべき特性がない限りは適切な手順により終了されなければなりません。説明。SCP-35JP は一般的な娯楽用フラフープに見えます。側面に、フラワープ、とレタリングされており、目視検査ではその異常性が発見されることはありませんでした。SCP-35JP が通常のフラフープと違う点は、使用者の身体の一部または全部を別の場所へ転移させる点であると考えられています。転移先の詳細は実験記録 35JP を参照してください。SCP-35JP を一般的なフラフープのように使用すると、SCP-35JP より上部にある身体が様々な場所へ転移します。回転数や時間に制限はなく、SCP-35JP を回転させている限り効果は持続しますが、人の胴体以外で SCP-35JP を回転させる方法ではその異常性は発揮されません。SCP-35JP の使用中に回転を止めた場合、転移中の身体はそのまま転移先に取り残されます。SCP-35JP の位置を基準として使用者の身体はきれいに両断され、使用者は多量の出血で死に至ると考えられています。また、使用中の SCP-35JP を停止させずに地面まで落下させる行為は使用者の全身を転移させる結果を招きます。被験者の高い死亡率や転移先からの核汚染を防ぐため、SCP-35JP の実験には D クラスを用いてください。ほい。実験記録 35JP。1。日付。対象 GPS 付き小型 CCD カメラを頭部に取り付けられた標準的な日本人男性。以下 D9668 と称する。実施方法。標準実験チャンバーにて D9668 に SCP-35JP を使用させる。結果、約8畳半の純和風の小部屋に D9668 の上半身のみが転移。D9668 の周囲を成人男性の足が生えた 1.5 メートルほどの三間が徘徊しており、D9668 はパニックに陥り SCP-35JP を落下させる。D9668 は消失。GPS 信号は検出されず。分析 SCP-35JP の性質から考えると、D9668 の全身が転移したのだろう。彼が魚嫌いでないことを祈るばかりだ。実験記録 35JP。2、日付。対象、実験記録 35JP。1と同様の加工を行った D クラス職員。以下 D4658 と称する。実施方法、実験記録 35JP。1と同じ。結果、D4658 の上半身が水中に転移、水を肺に吸い込んだ D4658 は回転中の SCP-35JP をつかみ胴体が両断された。GPS 信号は検出されず、また、D4658 の転移先から流出したと思われる海水からは未知の生命体が検出された。分析転移先の法則性がつかめない。そもそもどこに転移しているんだ。実験記録 35JP。 3、日付。対象、実験記録 35JP。 1と同様の加工を行った D クラス職員、フラフープの元プロで、この実験には自ら志願した。以下 D8556 と称する。実施方法、実験記録 35JP。 1と同じ。結果、D8556 の上半身がロンドンに類似した都市に転移。転移先では大規模な暴動が発生しているようで、
筋肉が異常に発達した2メートルほどの二足歩行のリスが破壊活動を行っているのが確認された。B8556 は上半身をねじって SCP-35JP を投げ飛ばし転移先からの脱出に成功した。前述の生物から投石や矢で攻撃されたものの命に別状はなし。現在はサイト683にて検疫と治療を受けている。分析。B8556 を月ごとの解雇リストから外すように人事部に申請した。彼は転職を見つけたようだな。